ますようご協力をお願いいたします。非常ボタンを押して乗務員にお知らせください。お年寄りやお体の不自由な方、妊娠されている方や小さなお子様をお連れのお客様に席をお譲りいただきますようご協力をお願いいたします。車内は禁煙です。次は下桐です。下桐でお降りのお客様は前寄り車両の一番前のドアをご利用ください。